はい、というわけで今回は 1.87 で追加されたレオパルト 2A5 に乗って RB をやっていこうと思います。2017年のエイプリルフールで出てきた車両がついに実装を取ったか。嘘が本当になるっていうのもなんだかすごい話だよね。そうなると T90 も実装されるのか。一体どこまで行くんだ、ウォーサンダー。マウスでオラオラしてた頃が懐かしいぜ。それで、このレオパルト 2A5、性能はどうなんだ。他国の新戦車たちと比べても、かなり強いです。砲塔正面に隔壁装甲、諸塔装甲がついたおかげで、砲塔限定で同格の開発弾は、ほとんど防げるようになりました。防御範囲が広く、砲塔中央の弱点に当たらなければ、ハルダウンは絶壁と言ってもいいでしょう。ただし、ソ連の主力戦車たちが扱える破砕榴弾に対しては弱いので、過信はせずあくまで慎重に運用するのがベストじゃないかと思います。主砲は906と同じ性能だったよな。変わらずラインメタル射程 120mmL44 ですね。開発弾も906と同じ DM33 で、貫通力も優秀です。今や RB はドイツの時代が来ちゃってますよ。今回のアップデートで追加された M1A1 なんかで、2A5 の相手をするのは正直きつい。チャレンジャー2や T80U、2A5 の強力な装甲持ちと比べると、前線を張るにはちょいと性能が足りない。アメ車乗りの方は M1A1HA が来るまでは耐えましょう。それで、今回はどう戦っていくんだ。このマジの戦マップは、なだらかな起伏や小山の続く丘陵地で構成されているので、ハルダウンが割とどこでもできて、障害物も少ないから、場所によっては車線が奥の方まで届く。ふむふむ、要するにいいポジションでひたすらハルダウン狙撃って感じか。ベース付近でイモっても全然狙えないことが多いから、敵陣の近くまで足を運んだ方がとてもやりやすいです。移動はカットします。イケメン。この落ち着いていながらもマッシブなフォルム。実にいいですね。さすがドイツ、戦車作りに関しては一流だ。味方も何両かついてきてくれてるし、積極的に前に出てる。こっちも安心して進めるよ。お、なんかチラッと敵が見えたぞ。家の裏か。もう被弾して燃えちゃってるね。ファイヤー。エイブラムス撃破。まずは一機。味方さんナイス。ちょっと察敵しようか。いるとしたらおそらくあの辺り。敵の頭を探してます。あれかな。お、マップに敵反応が。敵だね。ファイヤー。 T64A 撃破。あの辺にいるっぽいね。ここらで腰を据えることにしよう。了解。もうちょい奥に行った方が狙いやすい。奥の味方もバンバン撃ち込んでるな。こっちも仕事しようか。お隣、失礼しますね。煙が上がってるところにいるようだね。しかし今は建物に隠れてて狙えないから他を探そう。発見。おや。次で仕留める。おや。チャレンジャーマーク3撃破。おいしい。お、まだいるな。じっこんじまったか。まあいくらか叩けたからいいしよし。さて、他には敵はいないか。ざっと見た感じだと見当たらんな。さすがに警戒されてるかな。敵か。いたいた、多分エイフラムスだね。む、核が足りないか。周りに敵いないしちょっと身を乗り出すよ。これで狙える。おや、エンジンに命中、足は止めたな。2発目行くよ。スモーク確認。エンジンやられてない状態でスモーク展開するならまだしも。
動けない時に展開してもあまり意味がなかったり。 IPM-1 撃破。 A 側はほとんど制圧できてるね。あのスモーク、敵のかな。剥がれるまで待つか。味方が B 占領中。敵のリス地のすぐそばに A5が複数陣取っているというね。絶対相手したくねえ。そろそろスモーク消えるかなって、いたいた。ちらっと頭が見えたな。周りに敵の姿は、ないですね。よし、進もう。おや。モーリア装甲戦闘車撃破。その後は特に何もなく、味方が押し切って敵兵器すべて沈黙。初戦闘ながら難なく勝利することができました。GG。チーム内順位は4位だが、撃破数は1位だな。味方さんが実にアグレッシブに動いてくれて助かりました。今回は実際に敵弾を装甲で防ぐようなことはありませんでしたが、とにかくレオパルト 2A5 は強い車両なので、上手い人含めて多くのプレイヤーがドイツに流れてるのかもしれませんね。レオパルト 2A5、見た目もさることながら、装甲、火力、どちらも非常に優秀な戦車なので、おすすめです。それでは今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。